こんにちは、K2 インベストメントです。本日は先日の弊社セミナー後、海外積立投資を始められた事例をご紹介します。私も飲むこと、食べることが大好きな一グルマンとしては、ミシュラン2つ星のシェフに金融のプロフェッショナルとして認められたという自信にもなりました。くどいようですが、ご本人からは了解をいただいて、本人と特定できないことを前提にご紹介させていただいています。東京都外車経営者40代前半男性。私とこの方との出会いも実は別の仲の良いシェフと一緒にこの方のお店へ食べに行ったことから始まります。私はグルマンといっても、ミシュランやゴーミオ、食べログなどをチェックして、そこからお店に行くようなタイプではありません。食べたい時に、食べたい人と、食べたいものを食べるというスタイルです。その後、美味しかったなと思っているとそうでない場合もありますが星付きだったと知るということが多いです。ただ私の人生、本当に人に恵まれ、美味しいところを紹介してもらえたり連れてってもらえるという機会をよくいただけます。この方のお店も圧倒的に美味しく、またシェフの人生経験や今のお店経営の話などフランクに聞けて、とても面白く、とても楽しかったことを覚えています。さてその後いつものように私の Facebook でつながってたのですが、私の日本帰国時に弊社が東京で開催するセミナーに参加いただけるというご連絡をいただきました。こういうのが本当にセミナーをすることにしてよかったなと思える瞬間ですね。セミナーでは、お金を貯める、増やすための7つの方法ということで、今ある資金を増やすことや今から資金を貯めて増やしていくことなどを話したのですが、その中でこの方には海外積立投資の商品性がマッチしました。その後、個別面談の結果、まずは個人名義で、海外積立投資1125ドル ×25 年、160% 元本確保型積立投資1000ドル ×20 年をされることになりました。ポイントは、年齢的に最大限長期でできる2種類の海外積立投資に分けておくことで、それぞれの異なる保証にしておく。会社経営レストランをしているので、いざ個人からもお金を出さないといけない場合には、先に海外積立投資の方から一部引き出しをしてその資金に充てることができる3年目以降ペナルティなしでした。そして実はここからが長いのですが、今すでに会社の決算で毎年大きな利益が出てきてしまうので、税金対策をしないといけないということでした。できる対策としては、器、ワインなどを買っておいて、会社のストックとしておく。半額損金のがん保険と定増定期保険をかけておく。ということで、どちらもされてたのですが、保険の方の内容は決してベストなものではなかったため、またこれは別途お時間いただいて、弊社保険アドバイザーからいくつかのご提案をしました。これはまた投資とは関係なくなってくるので、また私の海外生命保険メルマガでご紹介したいと思います。ご相談は、概要欄リンクの無料相談から連絡ください。